戦場を駆け巡る様、春のつむじ風のごとくだ。吹き止まず花の嵐を巻き起こすか。くだらぬ先を読む打ちやす。お前を倒すためにいらぬ勇気を使い切っちまった。俺と再契約してくれるか、お化けさん。風も契約には縛られるのだ。風は何者に縛る。お二人の結びつきは契約のみにあらず、あえて申さば絆ゆえですか。その分かち難さ、錦を織りなす糸のごとくです。お前の回りくどさは糸がこんがらがるのごとくだぜ。